どうも、ドイツに移住した美容師です。はい、では毎週日曜日恒例の1週間作り置き弁当を作っていきたいと思います。最近1週間作り置き弁当を YouTube ショートや TikTok に投稿しているんですが、TikTok の方だと結構1週間どうやって保存してるのとか、毎日同じ弁当で飽きないのとか聞かれることが多いです。1週間どうやって保存してるのという件については、月曜火曜は冷蔵保存したものをそのまま持っていき、残りの3日分は冷凍庫に入れたものを前日に冷蔵庫に入れ直して低温解凍したものを持っていってます。職場に冷蔵庫や電子レンジがあるので、お弁当の温度調整は全く問題ないです。次に毎日同じで飽きないのって話ですが、個人的に僕は同じものを毎日食べても飽きないタイプなので問題ないです。というわけでハンバーグ弁当が完成しました。ではまた。